こんにちは、イマジンハート研究所のナオリンです。先日ですね、柱時計をですね、ちょっと分解してみたんですけど、その中身をですね、まあ調整っていうかですね、分かりやすくするためにですね、こう板にですね、くっつけてみました。これが中身ですね。はい。これがギアとかですね、これが中心部で、これが振り子ですね。で、今ちょっと止めてあるんですけど、一応ですね、このようにですね、振り子時計は動きます。ここね、カチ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 いってると思うんですけれども、これね、一応こう油ね塗って、まあ動きはね、そこそこ動くようになってるんですよ。だからまあ一見するとこう動いてるように見えるんですけど、ところがですね、これ止まりますね。そのうち止まります。振り子ですからね、本来こう永久に動くことはないんですよね。自分でですね、こう振り子を作ってみてですね、こう動かしてみると分かるんですけど、そのうちですね、やっぱり止まってしまうんですよね。はい。こう動いてますけど、これはだいたい1秒ごとにこうカッチンカッチンって動いてますね。これもですね、摩擦とかいろんなものがありますんでね、永久期間ではないんで止まってしまいます。いずれは止まってしまいます。ところがですね、時計壁、柱時計っていうか振り子時計の場合はですね、ゼンマイが巻かれている限りですね、動き続けるんですよ。その原理がね、ちょっとよくわからなかったんですけれども、まだですね、調べてるわけじゃないんですけれども、まあこうよく見てわかりました。それはですね、ここですね、紐になるのはここですね。ちょっと寄ってみますとですね、おっとっとっと、紐になるのはですね、こういうもともとあるものをですね、解析してって、解析していくっていう技術、これはですね、リバースエンジニアリングっていうのかな、リバースエンジニアっていうのかな、リバースエンジニアリングですね。この辺ね、実は一番僕が最初にやったのがですね、大学ですね。大学の時に勤めてたですね、勤めてたっていうかアルバイトに行ってた開発請負会社のところでですね、もうすでに、ヨーロッパかなんかで特許を、取得しているやつをですね、全部分解しましてね、報告書を出した。その辺がですね、まあリバースエンジニアリングの、まあ私の関わりの初めてですね。その後ですね、MS-DOS、要するに Windows の、前ですね。その時の BIOS をちょっと逆アセンブラって言って、まあコードをですね、解読してですね、ちょっと調べたりとかしましたね、大学の時にね。それをもとに別の OS っていうか形のものをですね、作ったりとかですね、そういうのをやってたんでね、リバースエンジニアっていうのはそういうふうにもともとあるもの、最近で言えば中国が空母でしたっけ、ちょっと忘れちゃったけど、中古の空母を買って分解してね、それでその中にある技術をですね、こう調査するっていう、それを元にしてまた新しい自分のまあ空母なりなんなりを作るっていうのがですね、まあリバースエンジニアリングとその目的ですね。はい。まあそれでですね、このおっとっとギアの部分ですね、ここがですね、こうこのように揺れます。まだね、これ完全にこう直してないんでね、間違いとかあると思うんですけれども、ちょっと分かったことだけお知らせしようかなと思います。で、
最初はですね、この振り子によってですね、この振り子のこの位置によってですね、まあだちょ多分一つずつだと思うんですけどね、一つずつ歯車がですね、振り子がこう動くたびにですね、一つずつ歯車がね回っていくんですよね。これによってですね、あの最終的にはこの文字盤のこう針ですね、針を動かすわけですね。でさっき言ったように振り子っていうのはですね、いずれ止まるものなんですよね。重力で動いてますんで、あの摩擦とかで言って止まる。だけれども、柱時計って振り子時計は止まらない。その原理がですね、どうもここにあるんじゃないかと思います。これね、分かりにくいかもしれないですけれども、普通の歯車と違います。普通の歯車はですね、これがあのまあ三角形に近いような形、こう歯がですね、まあ歯の一つに関して、まあ、歯を一つ見るとですね、これね、一つの歯を見ると、大体ですね、こう、左右対称になってるんですけど、これは、ちょっとですね、これで言えば、左に傾いてますね。はい。それでですね、ここの部分、ここの部分ですね。ここが揺れますよね。これでもって、歯をですね、引っ掛けながらですね、これ切り替えのタイミングでもって、歯がですね、一個ずつこう動いていきますね。はい。その時にですね、要するにこれ、振り子のタイミングでちょうどですね、この、歯車がフリーになる状態があります。この状態フリーになります。この状態の時に、このようにですね、回転するんですよね。回転します。その回転のエネルギーがですね、どうもですね、このここの部分、見にくいかな、こことここにですね、伝わるらしいんです。伝わるようなんです。まだね、ネットとかで調べてないんでわかんないんです。多分ね、こう弾き飛ばすんですよね、この振り子をね。一回ずつですね、微妙にちょんちょんとですね、弾き飛ばすんですね。この回転でもって、このギアの回転でもって。はい。それによってですね、どうもですね、この、振り子の重りがですね、ずっと回り続けるというような原理みたいです。はい。なので、これ、もうここ、他のね、ギアはですね、そんなにですね、シビアなところではないと、思ってるんですけど、ここのですね、この辺のね、角度とかですね、そういうのがなんか多分ノウハウがあるのか、もしかするとこう磨けばね、良くなるのかもしれないんですけれども、この辺がね、ちょっと一番ネックになる部分ですね。腕時計とかそういうので言えば、テンプルっていう機構に当たるものだと思います。腕時計で言えばテンプルっていう、機械式腕時計はテンプル、っていう、部品があるんですが、そこがやはりそう1秒ごとを刻むですね、肝になってます。で、電子時計に関して言えば水晶の部分に当たる、機構だと思いますね、この辺はね。柱時計における水晶でありテンプルであるということですね。なので、多分時計職人はこの辺、そういうところもですね、この辺に一番力を入れて調整するんだと思います。その辺をまたちょっとネットとか調べたりとかですね、してちょっと直していきたい、直せるようにこうノウハウをですね、ちょっと見つけようと思ってます。こういうのね、例えば何かをやろうとすると、どっかに、学びに行くとか、誰かに聞きに行くとかっていう風になると思うんですよね。学校に行くとかね、例えば時計であれば時計の修理の学校であるとか、まあスイスに留学するとかっていう人もいるかもしれないし、時計職人としてね、まあ職人としてどっかに弟子入りするっていう方法もありますよね。だけどですね、それだとえらい時間がかかってですね、お金もかかるということがあってですね、まあ片手間にするわけにはいかないですね。なので私はもう
みんなですね、このようにですね、あのリバースエンジニアですね、全部自分で、まあ、あの本とかですね、ネットとかそういうのもありますけど、場合によってはチャンスがあれば人に聞くっていうこともありますけれども、全部ですね、このように解析しながらですね、原理を探していくわけですね。この、これで言えば、柱時計の原理ですね、それを、まあ、一つずつ解明していくということです。まあ心の問題もそうなんですけど、本とかですね、まあカウンセリングの学校っていうかですね、講習受けたりとかしてるんですけど、それはある意味基礎っていうかですね、基礎っていうかね、要するに引っかかりに過ぎないんですよね。それからですね、いろんな本文献もそうだし、文学小説ね、小説なんかもそうですよ。あとはエッセイとかね、いろんなもの、まあ本で仏典も読んだしですね、仏教のね、キリスト教の、新約聖書、旧約聖書、あとはドラッカーの全集とかね、そういうのを読む中でですね、まああとは過去のですね、出来事とかですね、そういうのを調べる中で、人っていうのはどういうふうに考え、どういうふうに心が動くのかとかね、そういうものを探っていくわけですね。だから統合失調症っていう問題に関してはですね、100年前の文献をこう洗い出してね、調べたりとかもしてたんですけれども、そういう形でそれも全部ですね、ある意味リバースエンジニアっていうことだと思います。それのなんていうんですかね、それの具体的な要素としてね、直すっていう、修理とかですね、そういうものがあるのかな。メーカーの修理とはまた違ってね、メーカーは全部開発したところからですね、全部マニュアルが届いて、それに従って直すわけですからね。そうじゃなくて、何もないところから直すっていう、ところからするとですね、まず資料がなかったりとかする場合はですね、本当にリバースエンジニアですね、リバースエンジニアリング的にですね、全部解析していくわけですね。で、その結果ここが壊れてるとかですね、そういうのが分かって、それをまた今度その問題を解決する方向を探していくっていう、そのプロセスをまあ繰り返してるわけなんですけどね。はい。で、まあ一応ね、この壁掛けじゃねえ、柱時計の中身をちょっと出したんですけれども。ですね、あともう一つね、この要するにいろんなものに当てはまる原理なんですけれども、これがだから時計で言えば、そのさっきのテンプルであったりとかっていうこと言ったんですけれども、水晶振動子に当たると、コンピューターで言えばですね、これが中央プロセッサーに当たるっていうことですね。はい。で、この文字盤、文字のこう針ですね、これがコンピューターで言えばディスプレイに当たるのかもしれないですね。はい。そしてですね、このネジは、これですね、ネジ、これね、これこうマークしますよね、こうやってね、これはですね、要するにスマホのチャージですよね、エネルギーチャージですよね。スマホの場合はコンセントっていうかですね、充電器を挿すわけですね。その代わりにですね、このギアで持ってですね、充電するわけですよ、これ充電する、要するに、力ですね、人間のですね、何エネルギーっていうのかな、1エネルギーじゃない、なんすか、要するに力です、力としてのエネルギーですね、エネルギーをこの柱時計にチャージするわけですね、要するにね。で、どこで蓄えてるか、要するに充電池に当たる部分はどこかというとですね、このゼンマイですね、ゼンマイがですね、外からのエネルギーですね、この場合は人間の力をゼンマイというですね、素子というか部品がですね、蓄えてくれてるということですね。なので、まあバッテリーに相当するわけですね。で、充電に対しては、だから充電池に相当するっていうことですね。で、このバッテリーにあたるゼンマイがですね、徐々に、
エネルギーを放出することによってですね、この動作が繰り返さという、一連の動作がこう続くわけですよね。はい。で、要するに力という、これは何力なのかな？人間のエネルギーだから、最終的には、多分化学エネルギーなのかな？人間の体の中で、要するに、食べたものがですね、分解されてですね、で、パワーになって、こう、筋肉をね、動かして、力加わるわけですね。それが、ここ、ゼンマイというですね、機械的なエネルギーに変換してるわけです、ここでね。はい。で、機械的エネルギーを、蓄えて、ここでね、ゼンマイが蓄えて、それを徐々に放出することによってですね、この時計が回ると。時計、この、ゼンマイはですね、機械的なエネルギーですよね。それと、電池の場合は、化学的エネルギーですね。そして、例えば原子力は原子力ですね。原子のエネルギー、光のエネルギーであったりとか、熱エネルギーとかね。で、こう、柱時計でもですね、まあ、重りがついてぐーって下に下がってくるタイプの古いですね、鳩時計なんかそうかな。そういうのありますよね。あれは重りの重さがですね、重さ、要するに重力を使ってですね、重力で、要するに位置エネルギーって言うんですけどね、化学用語っていうかね、物理用語で言えば、位置エネルギーとして蓄えられたものが、こう、少しずつ、こう、下に落ちてくることによって、エネルギーを放出してくるわけですね。それによって、まあ、鳩時計なんか覚えてると。で、これもですね、結局はですね、振り子はですね、重力がないと、動かないですね。こう、この角度からですね、重い体から下に落ちますよね。それでその反動でもって反対に行って、また重たいからこう落っこってくる。これの繰り返しですね。なので、重力に左右してるんですね。テンプルの場合は重力に多分左右しないから、無重力でもできません。振り子の件は無重力だとこれ浮いちゃいますから無理ですね。そういったエネルギーっていうね、いろんな形のエネルギーがあって、それを徐々に放出することによって、いろんなものが動くと。で、爆発っていうのはですね、形的には同じなんですけど、瞬間的なエネルギーの放出を爆発っていうわけですよね。だから電池なんかも徐々にですね、電流を出してるときには爆発とは言わないんですけど、一瞬でですね、電流を放出する場合は爆発っていうわけですね。だから原子力のこの前いろいろ問題がありましたけれども、徐々にこう原子力でもエネルギーを放出してるときは爆発じゃなくてですね、一気に放出する現象ですね。それが要するに原子力爆弾とかですね、そういうものなんですけど、徐々に放出するとですね、非常に便利なエネルギーというものは便利なものなんですけど、それを制御ができなくてですね、爆発的にこう瞬間的に放出された場合は大変なこう被害を受けるわけでね、リチウムイオン電池なんかもエネルギーをたくさん蓄えてあるんで、徐々に放出すると電池寿命が長いんですけれども、それがですね何らかの、トラブルでですね一瞬に放出されるとものすごい熱になってみたりとかですね、場合によっては爆発したりとかですね、そういうことになるわけですね。で、結局はですね、エネルギーっていうのも悪いものでもないし、いいものでもないっていうかですね、どっちでもないんですよね。それを制御する人間なり、人間以外のものもそうなんでしょうけれども、要するにコントロールできる時には非常に有意義なんですね。ところがコントロールを外れた時、原発なんかもそうですね、コントロールが完全にできてる時っていうのは、非常に安全だと思います。原子力も含めてね。ただ、コントロールが外れることがあるということですね。必ずね。で、確かオリンピックの招致の時に誰かさんが、やっぱり
あの原発は完全にコントロールされてるからって言ってましたけど、コントロールされてるものは、完全にコントロールされてるものは事故が起きないんですよ。あのコントロールされないからこそ事故が起きてですね、事故が起きたということはコントロールされてないということで、ね、完全にはね、ある程度完全にコントロールされてないっていうわけではないでしょうけど、完全にはコントロールされてないんで、あの結局は完全にコントロールできるっていうことは、人間でも、まあ、あの機械でもそうですし、自然現象でもそうですし、絶対ありえないんですね。で、予測っていうのはですね、人間の考える及ぶ、領域のみで起きる、ね、認知域っていう言葉があるんですけど、考えられる範囲ですね、人間が考えうる範囲っていうのがあって、それは人それぞれも違うんですけれども、それを超えたことっていうのはですね、基本的に分からないというか見えないんですよね。あることすら分からない、なので必ず想定外っていうのは起きますね。本当に全能の神であればね、そういうことは起きないのかもしれないですけど、そんな神はいないというか、要するに人間は神ではないんでね、必ずですね、想定外っていうのはあります。だから想定外のが発生した時にどう処理するかっていうのがちゃんと決めてないと、本来はあの使ってはいけないものだと思います。はい、ということで、いろいろな、まあ、あの脱線してしまいましたけど、このようにですね、このように動きますこれもちょっとね、これ分解してね、あのまたこう綺麗にしてここの部分ね、直していきたいんですけれども、これはね、次にやるのがね、ここの4つ、多分4つ外す、まあこれはね、簡単に外れるんですけどね、こうやってね、外れちゃいます、針をね。4つを、この4つのネジを外すとですね、ここの表面のこれの部分が取れるはずなんですよね。それでもってですね、ギアが全部外れるはずなんですね。あの、まだやってないんでわかんないですけど。それでギアをですね、ちょっときれいにしてね、オブジェ的にもね、ちょっとねちょっとね、あのサビとかあるって汚いんで、あの綺麗にしてこう調整しながらですね、最終的にはここの部分ですね、このところに手を入れてですね、完全に動くようにしていきたいと思います。さっきね、ちょっと時計の在庫見たらですね、どういうわけかね、あと4台ほどありましたね。安い、多分3000円前後ぐらいのものを、4000円前後ぐらいのものを、ちょっと古いものを買ったんだと思うんですけれども、振り子時計が3個、あとはね、多分ゼンマイ式の古いアメリカの時計が、前ここで紹介してるかもしれないですね。もうたくさんビデオ撮ってるんでね、どんなことやってるかっていうのすぐ忘れちゃうんですけれどもね、確かやってると思いますよね。はい。はい。ということでですね、ナオリンでした。あのチャンネル登録の方もよろしくお願いします。私はね、専門という言葉は好きじゃないです。あの専門家っていうのは、あの専門家と言われるのはあまり好きじゃないですね。専門ではないです。あのいろんなことやってます。専門はね、やっぱりさっき言ったように認知域との問題があってですね、あの必ず専門の中では確かにいいんですけれども、その専門を超えた領域に関してはですね、本当に無知になってしまうんですね。なので専門家っていう言葉はあんまり好きじゃないです、私はね。だから専門家とは呼ばれたくないし、専門家とも思ってないし、いろんなことをやって、それがですね、いろんな相乗作用とかですね、起こすんでね。だから機械をやってるから機械だけっていうわけじゃなくて、僕は本来はあの人間の心に焦点を置いてるんでね、宗教はやら、宗教政治はやらないですけれども、哲学ね、哲学なんかは心に対しては非常に有意義だと思って、力を入れてる分野ですね。それが本来はね、私それが中心だと思います。それをまあ補助するというかで、ね、助ける、あの自然界にはね、原理っていうのがたくさんあるんですよね。慣性の法則っていう、例えばニュートンの、力学があります。心にも慣性の法則と言えるようなものがありますよね。何かを始めるとずっと始め、話、話、ずっとですね、やり続けるっていうようなね。で、
最初何かを始めるときものすごくエネルギーが食うっていうのはですね、物理学の、ニュートン力学のですね慣性の法則と全く同じような原理、そういったね全然違う分野で同じような原理っていうのはあるんですよね。それは本来持ってる自然の原理だと思ってるんでね、そういうのをこう、まあ、ある意味本質っていうものなんだろうと思うんですけど、そういうのを見極めるとですね全然違う分野で突破口が出るんだと思います。なので心の問題を解決するのにですね結構力学とかですね物理学とかですね化学とかですねその辺をね利用してますね。その辺が私のちょっとカウンセリングの違いだと思います。はい、ということで、まあ、またまた脱線してしまいましたけど、ナオニでした。これ、修理したやつなんかはオークションに載せ、オークションとメルカリにね、出してますんで、URL はどちらも、説明のところに載せてありますんで、もし、ちょっと興味があるなっていう人はですね、落札していただけると嬉しいです。それがですね、まあ、こういうの買ったりとかですね、調べるための機械、道具、作るための道具なんかを買うためにも、使わせていただいておりますので、よろしくお願いします。はい、ナオリンでした。どうもありがとうございました。失礼します。はい、このように動きます。おー